賛成党ファンの皆様、ご機嫌はいかがでしょうか。ナオリュンです。令和5年10月1日に小牧市議会議員選挙が実施されました。賛成党からは黒木明さんが立候補され、定数25、立候補者32のところ19番目で当選されました。それでは開票結果を見てみましょう。上から順番に見ていきましょう。来て下まで見てみましょう。下の方は無所属の方が多いですね。ちょっと戻りますね。はい、黒木明さん1408票で当選されました。黒木明さん、小牧市民のため、日本国民のために頑張ってください。ではまたね、バイバイ。ご視聴ありがとうございました。ぜひチャンネル登録、いいねボタン、コメント入力をよろしくお願いいたします。